我が知見こそアマテラスよ。元就様、ご采配を。天下創生の御事の理、我が毛利は足利義輝の才華を仰ぐ。その旨、直ちに足利へ使者を立て伝えよ。将軍よりの才華を？それは我らが足利に下るということでしょうか？そうだ、他国にもそう思わせるのだ。足利の意向は今なお絶大。背後にあらば我が毛利軍は官軍と同義よ。官軍相手とならば敵に迷いも生じよう。そこを突き、一騎加勢に国を切り取り、天下を掌握せしめる。なるほど、さすがは元就様。見せかけとはいえ、しばし毛利は足利の駒となる。当面は公方が信を得るための戦だ。心せよ。さあ、新生前田軍の出陣だ。行くぞ、マス。刑事、腹を決めろよ。あれ、それって明日じゃ。しまった、ぽっかり完全に日にち間違えてた。悪い、暦をつけ間違えちゃって。刑事、まったく、それがしが大将の何たる顔。あんた、物騒なもん持ってるね。もし、松根さん、お説教は後ほどってことで。コシ、松根ちゃん、それに俺、三人揃えば鬼も逃げるってね。待つ、離れるな。行くぞ。犬千代様、我は計りだ。我が采配は無病なり。刑事、ここは任せて本隊を呼びに行け。トシ、でも。しっかりなさい。あなたは前田軍の大将なのですよ。分かった、任せたよ。後悔なんてしないよう全力でかかってこい。待つ、刑事が戻るまでに場を整えるぞ。はい、刑事の晴れ舞台に花を添えましょう。密林よ、どうか元就様のお心を優しく照らして。くそ、待ってろよみんな、約束は守るぜ。こうある限り
叱責などせぬ。はい。この世すべてを悪鬼とすれば、永劫に敵はない。戦働き次第では今日の夕下もう一品追加にございまする。合点です。瞬く間に命の灯火が消えていた。何人たりとも通らせねえぜ。突撃前田一死したい。私に笑われたくなくば、いざ全力で。我ら毛利に歯向かうは、天に弓引くと道義である。あとは俺を信じて引いてくれ。大丈夫だ。天下は一つの大きな家、民は一つの大家族。この家の幸せは末永くお守りいたしまする。前田の敵を撃たずに引くとは深く。刑事、皆を導く者はいたずらに心を乱してはなりませぬよ。わかったよ、松姉ちゃん。おおらかなる加賀の気風、まるで利家様みたいだろ。あの方にとってみれば賞も雑評も大差あるまい。こっからだ。ここで下が踏ん張らなきゃよ。それがしの雄たけびにて奮い立て。恥じることはない。よく頑張ったじゃないか。潜りゃ最強。くらえ、前田もぐもぐ隊の威力を。お前の手でみんなを守るんだ。お任せくだされ。やつの疲れ衰えるはずだ。その兆しを見逃すな。貴様にはキクラエキと深めるその上で滅べ。さあ参りましょうぞ。わかった、わかったから鎧を着ろよ。新たなる前田家の力、とくとその目に刻むがよい。滅ぶがいい。万能なる血を前に。ゆくゆくは我が駒となる者どもよ、いくつ散ろうと構わぬ。高らかに舞う。これぞ前田高い高い隊だ。なんだこれは。ここは動物王国か。利家様の笑みは辛さと悲しみを知る者の笑みだ。それがしが怖いか。ならば引け。我は計りだ。地の絶対を骨身に知る者なり。守ると決めたんだ。いくら受けても倒れん。守れずに引かねばならぬとは。いいか、それがしらはお前についていく。何があってもだ。どうせ国主ってこんなかい。いや、変わるんだ。俺は遅れて現れといて大将だ。くそ、俺ってやつだよ。随分と好き勝手にやってくれたじゃねえか。一歩一歩に命を感じる。これが国を背負う重みなんだよな、トシ。松姉ちゃん。
行くぜみんな。前田軍東大将前田刑事マカリトール前田突撃アルノミ隊おかわり隊と共に到着。刑事大将まだまだ援軍が駆けつけてますぜ。難を裁いたのは全て元就様の基地による。これほどの弱殺に道を歪むのか理解できぬ。我が愛僧が血を求めておる。よくぞ無事帰り、今宵拙者と組み交わそうではないか。我がより軽眼だと、それだけの話。たまには頭いいやつとも喧嘩しとかないと。はっきよーい。誘いには乗らぬ、ましてや相撲など取らぬ。どうだ、今日はうちの大将の日だってことよ。我が厳島に、秋に永遠の平穏を。命知らずはカボチャと一緒に煮込んでやるよ。前田の花知らせるもんなら知らせるよ。雨風の石の愚物の秋の海さらに長く。ここでの花を知らすわけには。照らし尽くせアマテラスよ、この世にはびこる無知蒙昧愚かなるいさかいの火を。足利は我を信用したか。いや、それはどうでもよい。毛利が足利の先兵として動く、その事実こそ要。元就様、ご采配を。この地に別動隊を残す。増兵のみで部隊を編成せよ。そのうち一人に甲冑を着せ、将と見せかける。しかしそれでは敵と遭遇してもまともに戦えぬのでは。それでよい。別動隊はただの捨て駒、主力など割かぬ。いざという時一国の足止めにさえなればよい。はっ、仰せのままに。豊臣を追われた砂人が今なお逃亡を続けているとか。いいお茶だ。いいお手前じゃねえか、わびすけ。同じ手を海を睨みつつ素振り三昧。織田先兵隊がここ静ヶ岳を目指し強行進行中。お尋ね者ですな、